って言っても、あの人やっぱり、回ってんだろう。回ってる。そういう感じですよね。でも、あの時もいいな、いい。どれ寝るわ。寝るわ。理由ないよ。絶対いけるやん。いやいや、そもそも元々にならない。絶対行くよ。それを元々にならない。あれ、そんなにない。